ぱよちゃん。カヌマ。カヌマ向かうよ。最近ここよく通るね。むしろなんかもっと先の方も上がる予定だったんだけどさ、間違えてこっち曲がってた。見たらこっちからでも行けるから行くかと。まあでもここの道路ね、走りやすいからね。あの一本道だしね、信号少ないし。話がいろいろあるんだけどさ、止まってからゆっくり話そう。あ、このほら歩道橋のこのあの感じなんて言うんだっけ、なんとかくわ、これなんかなんだっけなんかすげえ読み方なんだっけ、なんだっけなんだっけ、この信号の看板に書いてあるね。あって、こっちのルート来てやっぱ失敗かな、これ。通勤ラッシュハマっちゃいかな。大丈夫かな。ね。ちょうどいい時間だもんね。お前向かい。ウインカー遅いよ。すぐ商店街まで突っ込んじゃっていいのかな、わかんない。ここまで来ない。ずっと行って。
内なりで大丈夫っぽい。わかんない。まあ最近でもこっちの方よく来てるから大丈夫ですよ。曲がるとこさえ間違んないけど、そんな狭いとこなかったからね。日曜日もなんか4トン乗ってきたけどさ、なんかもう何も考えられないぐらいがむしゃらに仕事してきて、体はヘトヘトになったけど、なんかちょっとすっきりしたけどさ、やっぱあれだね、こう疲れてるからなおさらさ、こうなんかさね。ポジティブな持ち前の俺でも、なんか悪い方に考えちゃってさ、なんかね、世の中うまくいくことばっかじゃないからさ、ね、あ、ちなみになっちゃうとすーちゃんはね、相変わらず元気にやってるみたいだから、すーちゃんは大丈夫だよ、ね、俺の中の。で、あのさ、ちょっと違うの、そんな俺の、あの、暗い話題は置いといてさ、ちょっと二つぐらい、ね、お祝いがあってさ、一つがさ、あの、リトルさんのところのなっちゃんって、最近コメントで知ったんだけど、息子ちゃんじゃなくて、お孫さんだね、そう。で、その、リトルさんのお孫さんのなっちゃんのママ。うん、まあ、平たく言うと、だから、リトルさんの娘さんってことだよね。そう。ユミさんじゃなくて、マイさんじゃなくて、ちょっと待ってよ。ちょっとごめん、もう俺疲れて頭もね、ちょっと一回確認していい？あ、タブレットで見ればいいか。待って、ユミさんじゃなくて、あ、待って、携帯で見たのがね、ちょっと一回消すよ。今見てきた。あやさんだ、あやさん。ね。リトルさんの娘さん、なっちゃんのママであり、リトルさんの娘さんのあやさん。ね。昨日、おとといかな、ちょっと遅くなっちゃったけど、誕生日らしくてさ、久々にだから、ハッピーバースデー。全然もう弾いてないから、チューニングすげえことになってたからさ、さっき前もってチューニングしといて、軽くね。ちょっとここさ、人通るからさ、あんまり大きくできないからね。ちっちゃくね。
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aya さん。リゼルさんの娘さんでなっちゃんのママのあやさん、ハッピーバースデートゥーユさん、誕生日おめでとう。リトルさんの娘さん何歳になったのかしら。まだ若いのかなね。なっちゃんがちっちゃいからまだ20代の娘さんかしらね。分かんないけど、おめでとうちゃんです、ね、でもう一個ちょっとね、嬉しい報告がさ、前コメントで動画でも紹介したんだけど、あのほら、開墾決まりそうですって言ってた二郎さん、とうとう就職決定したそうです。おめでとうちゃん、二郎さんおめでとう。開墾デビューね。なんかね、そうね、だから俺の動画の影響でね、背中を押してくれて開墾デビューしましたなんて、そんな嬉しい言葉あざますね。こないだもあのシャーシュプールじゃなくて大井のどっかでさ、そう、もともと昔開墾乗ってたんだけど、俺の動画見てまた乗りたくなったっつって、もう大先輩に当たる方、30年ぶりぐらいに開墾復活したっつって嬉しいねそう、だから大先輩じゃないですかっつったけど、いやもう俺やったもん、なんかもう30年前だからもう全然違うからもうね、なんつって、いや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 ってね。そう、一回他業種なのか他業界なのか分かんないけど、そう、開墾降りてまた戻ってきてくださったみたいです。お二人さんおめでとうさんで、二郎さんがなんかね、2個面接受けて、1個が、結構大きい大手で、で、まあ、ね、結構ちゃんと真面目でしっかりしてる会社で、そう、結構そんな感じだけど、カチカチしてるけど、給料もそんな高くない、安いっていう会社と、で、もう1個は、給料完全歩合で、お金は稼げるっぽいけど、で、トラックもかっこいいし、そう、でもなんかもう、ブラック臭がもう滲み出るぐらいのブラック臭で、そう、トラックはかっこいいし、お金も稼げそうだけど、なんか、どうしようっていう二択で、結局その、大手で真面目で、給料安いけどちゃんとする会社を選びましたって時にさ。まあ、でも正解じゃないかしら、ね。俺もほら言っちゃえば、そんな大きいとこじゃないとこで開墾デビューしたけどさ、ほら、教えてくれるとこはちゃんと教えてくれるけどさ、でも、ね、俺もちゃんと教えてもらったからさ、でも確率として絶対大手とかしっかりした大きいところの方がさ、そういう教育システムっていうかさ、多分しっかりしてるはずだし、ましてほら、覚えること最初いっぱいあるからさ、あんま右も左も分かんない、まあ、ね、一人で、人手が足んないからでポーンって現場出されるよりもさ、ね、納得するまでっていうか安心してしっかり研修受けてさ、やった方がね、事故も少ないしさ、で、ある程度1、2年、3年ぐらい経験積んで、ほら、満足いかなかったら別に違う開墾屋さんに転職すればいいしさ、で、その間に情報を集めてね、そう、まあ、開墾仲間の方もできるだろうしさ、そう、ね、まあ、いろいろ意見は賛否両論。ね、そう、まあ、一つはね、開墾屋どこ行ったってそんな変わんねえよ、うん、これもまあ一理ある、そう、結構開墾屋あるあるで、ほら、開墾ってさ、ほら、どこ行ってもやること一緒だから、若干会社によってほら、やり方とかね、システムとか、若干の違いはあっても、基本の大元はほぼ一緒だからさ、だから開墾の強みはどこ行っても即戦力でできる、そう、ただ、本当に確かにね、すごい、お金すげえいっぱい稼げるところ、稼げないところ、時間がしっかりしてるところ、超ブラックロードなところ、もうピンからきりあるんだけど、うん。
まあでもざっくり平たく言うと結構いろんな外交屋さん渡ってきた先輩が口揃えているのが結局どこ行っても一緒だよってまあそれもまあ一理あるかなって、うん、そう一理あるかなとは思うけど、まあでもね、うん、でもやっぱ大事っちゃ大事だよね。やっぱそこの会社の雰囲気とか仕事のやり方とかさ、やっぱその自分に合うか合わないかっていうのも大事だし、そうやっぱ気持ちの面でまたこの仕事が楽と思うかね、大変と思うかも、で気持ちの部分でまた変わってくるからさ、そう、ね、お金も稼がなきゃないけど、ね、お金だけじゃ測れない問題もあるしさ、そう難しいけどさ、まあでもだからそれはね、あのとりあえず二郎さん経験積んでさね、まあそれからでいい話で、まずはそこがだから良ければね、別にほらずっとそこにいればいいわけだしさ、しかもわかんないけどほら大手だから最初安いかもしれないけど、もしかしたらほらね、どんどん給料上がっていったりとかさ、あとあのボーナスがしっかり出るから年収ベースで見たら意外とねそこそこあったりとかっていう可能性もあるしさ、俺はほら大手行ったことないからわかんないけどね、大手の開墾屋さんでも本当の大元のしっかりしたところだと結構もらってるみたいだからね。そうだからさ、うん、まあ、こればっかりは会社によるっていうところでさ、ね、まあ俺もね今ね転職、開墾屋さん1軒目2軒目か、今2軒目の会社いるけどさ、俺はもう今のこの会社がすげえ、いろいろトータルでね、トータルで考えて俺もこの会社がもうね、もうここ以外も行くつもりない感じでさ、もう居座るからさ、会社が潰れない限りはね、俺もこの会社にいようって思うぐらい、俺にとってはすげえいい会社だからさ、ね、だからね、そう、そんな感じ。まだ大丈夫だね。そう。で、なんだっけな、なんかあと話があった気がするんだけど、まあそんなもんか。ね。とりあえずお二人、あ、だから二郎さんもね、ギターで歌ってもしょうがないか。二郎さんだからね、開墾デビューおめでとうちゃんってことで。で、なんかコメントで俺ほら、もうちょっとさ、もう全然仕返しとかしてなくてさ、あの、ちょっとごめん、ここ昨日まとめて、金曜日ぐらいから溜まってたやつ、昨日まとめて返したけど、なんかちょっともう、あの、昨日も、超ざっくり短文でちゃちゃって返しちゃって、ほんとごめんなさい。二郎さんもだから、ね、ちょっとちゃちゃって返しちゃったけどさ、あの、もちろん仕事を始めて、ほら、ね、先輩に聞くのがもちろん一番早いんだけどもさ、あの、ね、いろいろわかんないこと、疑問なこと、もしくは先輩に聞きづらいこと、またはね、なんか、その教えてくれる先輩もほら、どんな先輩が横乗りしてくれるかわかんないからさ、で、なんか、そう、聞きづらいこととかあったら、別に全然質問くださってもいいし、そう、逆になんかそのね、そうそう、なんかだから、全然お気兼ねなく、できるかどうかは別として、リクエストもらえれば、ね、あの、時間とね、労力の許す限り、ね、ちょっとあの、お答えするのでよろしくお願いします。じゃあ終わり。そんな感じだから。ちょっとね、時間近くなるとやきもきしちゃうからさ。あ、でもあと15分ある。で、現場入れてなんか1時間ぐらい積むのかかるみたい。わかんない、日によるのかな。だからちょっと現場入ってから寝よう、ね、じゃあそんな感じだからさ、なんかよくわかんない話まとまんないけど、とりあえずお誕生日と二郎さんおめでとう言えたから、とりあえずはちょっと今日の動画の目標は達成で、ね、で今週やっと土曜日休みだからさ、ね、サブチャンネルも全然出してないけどさ、ちょっと土曜日もちょっと撮るかわかんないけどさ、まあ、こっちの動画もちょっとわかんないけどさ、週もわかんない、また撮れたら撮るかもしれないし、ちょっとしばらく出ないかもしれないし、ちょっとそこごめん、まだわかんない。心と体と仕事とちょっと相談しながらゆるゆるやっていくから、ね、あの、気長に待ってて、ね、ちょっと今からね、手帳にいろいろほら、手
帳にいろいろこうしも、あ、見せたらダメだ。いろいろ書き込まなきゃいけないからさ、邪魔しないでくださるかしら。手帳にこうちゃんとメモを毎回残しておかないとね。こう見えて仕事一生懸命なんだからね。こう見えても一生懸命なんだから。不器用なりにも一生懸命やってれば、いつか日の目を見ると信じて頑張るしかないからさ、ねね、頑張ってても報われないこともあるし、うまくいかないこともあるし、ね、大変な目に遭っちゃうこともあるし、ね、いろいろだけど、でもさ、腐らずに頑張ってればさ、ね、見てくれてる人は絶対見てくれてるし、ね、そう思ってるからさ、みんなも頑張ろうね。お疲れちゃん、なんか暗くなってごめん。お疲れちゃん。